帯を二巻きいたしまして、はい、左でクリップで留めてあります。はい、ここから折り上げます。幅出しをしてありますので、はい、上端を少し折りまして、接中心に左手を置きまして、はい、右の肩の襟の丸みのところに、襟肩開きのところに、はい、輪を持っていきまして、はい、接中心で中に折ります。はい、このように折りましたら、はい、手先を、はい、耳端を背中につけるようにして、はい、しっかり引いて、中心に下ろしまして、はい、垂れ元を肩にかけて、はい、ここで、仮紐で結んでおきます。はい、帯を痛めないために、はい、交差の方法でしております。はい、ここまでしましたら、はい、緩みのあるところは、はい、折り上げたところで、しっかりと引いて、はい、肩に沿わせます。はい、そうしましたら、はい、いつもはこのように開きますが、この度は、はい、このまま開いて、下ろし、はい、ここに、はい、三重の仮紐をいたします。はい、ここで、はい、際から帯を開きまして、はい、このエモイよりも7、8センチ、長い状態に布目を通して、はい、中心持って横を揃え、はい、大体20センチぐらいのところで布目を、はい、後ろも通しまして、はい、このままの位置で2つ山ひらを作りますと、はい、左の肩山の長さに行きますので、はい、これができましたら、はい、3本、はい、全部に、はい、このように入れ込みまして、はい、2つ目の山に、はい、指をかけて、この山の延長線上を、はい、まっすぐに引いて、はい、このように布目を通します。はい、そうしましたら、はい、一本下から下ろしまして、はい、帯のこの下で留め直します。で、もう一本は、はい、背中に、はい、このように移動させます。二つ目のこの輪の部分を、はい、中側にきれいに入れまして、はい、中心に近い状態まで折りまして、はい、1枚だけを、はい、ここに開きまして、はい、この状態を作りましたら、この羽は左の羽よりも、はい、少し長い状態を作ります。はい、そうしましたら、はい、後ろにタックを取りまして、はい、下がっている、はい、このゴムに、はい、羽を入れ込みます。はい、次、手先を、はい、一旦左の方に輪が行きますので、はい、耳端を、はい、このように、はい、左に、中側に折り込みまして、はい、この無地ギリギリの、無地と柄のギリギリのところに4等分に畳みまして、中に移動した1本に、このように通しておきます。はい、そうしましたら、
はい、このまま、はい、軽く開いて上に降りましたら、はい、ここで、はい、軽く開きまして、はい、下に輪を作りまして、はい、少し端だけを引く感じで、この輪に、はい、この先を通しまして、下だけを引きます。はい、そうしましたら、はい、ここに、はい、輪を3枚作りまして、はい、このように、はい、下げておきます。はい、そうしましたら、はい、ここ折り上げた裏側を、はい、軽く引いて、はい、背中にきっちりとつけた感じを作ります。輪の中を通しまして、はい、交差の上に、はい、持ち上げて、はい、枕を背中にしっかりとつけます。3分の1を、帯揚げの3分の1を、はい、取りまして、はい、枕にかけます。はい、枕の下も折っておきます。はい、ここまでできましたら、はい、ここでこの長さが、はい、長い場合は、はい、ここで、はい、少し調整ができますので、はい、長さの調整をいたしましたら、そして垂れ先を、はい、半分に折りまして、この下にあるこのオウムを、はい、1本引きまして、手先で作った羽の下にこれを出しまして、手先のこの中心、帯幅の中心に帯締めを入れて、はい、この帯幅の中心に帯締めを通します。はい、ここで布目を通して、はい、肩に沿わせまして、はい、これを自然に下ろして、